ルドガーとマクスウェルだけを呼び出したつもりなのだが、クランスピア社は信用できませんから。意外にはっきり物を言うのだな、ドクター・マティス。人も精霊も維持しようなどという半端な理想を語る割には。二カ国の和平条約はなりましたよ。雨降って地固まるですね。わざわざのご報告痛み入ります、ローエン宰相。一市民としても喜ばしいことです。なるほど、お前がビズリーか。確かに一筋縄ではいかない男のようだ。そういうお前が本物のマクスウェルか。エルのミラだって本物。ミラ・マクスウェルだ。さすが精霊の主、気ぐらいが高い。時空の狭間は安定したようだな。最後の道しるべが存在すると推定される分子世界の座標を転送します。残る道しるべの正体は判明しましたか？いや、だがこれまでと同じくタイムファクターを探せばカナンの道しるべが見つかるはずだ。ドクター・マティス一行が協力してくれればより確実に。ルドガーには協力します。僕自身の責任と理想のためにも。はい、動かされるのではなく自らの意志でね。己が意志に従う、それこそが人間だ。いい仲間を持ったな、ルドガー。うん、これが最後の道しるべ探しだ。敬意を表し見送らせてもらおう。ルドガーに期待しているのだな。当然だろう。クルスニクの鍵は最後の希望だ。オリジンの審判を超えるためのな。期待されてるって。代表自ら見送りとはな。食えないお方です、本当。私も今まで多くの人間を見てきたが、ルドガーはやはり変わっているな。話していると楽しいよ。君の何がそう感じさせるのか。あと、本題からそれてしまったな。ルドガー、これを受け取ってくれ。人間は物に思いを託すだろう。だから日頃の感謝の気持ちを私と彼女の二人分込めてみた。きっと彼女もそれを望んでいると思ってな。大切に使ってやってくれ。シャールか、懐かしいな。思い出しますね、初めてお会いした時のこと。コンダクターイルベルト。
はい、シャール家で執事をしていた老縁です。お久しぶりです。この野郎、いきなり何を。こっちのセリフだ。どうやって化けたか知らないが、ふざけるな。化ける、まだとぼけるか。コンダクターイルベルトは8年も前に死んだ。殺されたんだ。イーゼマクシアの人間なら誰でも知ってることさ。ガイアスオが国葬で送ったんだ。ローエンを殺した犯人は分かってるのは、遺体がエレンピオスのウクサーラって湖に浮かんでいたことだけだ。ウクサーラ、あるふざけに付き合う気はない。さっさと逃げろ。私が殺されている分子世界とは。みんながエレンピオスを知ってて8年前に老縁がってことは、ここは静止世界より数年先の未来なのでしょうね。ともかく老縁が殺害されたという現場に行ってみよう。殺害現場はエレンピオスのウプサーラ湖だ。そのはずですが、自分の殺害現場を訪れるとは複雑ですね。ねえ、ここにもエルたちの埋めたタイムカプセルあるかな。なるほど、お屋敷まで確かめに行ってみましょうか。セル様の提案でここに埋めたのでしたね。掘り起こしてみるか。いい、エルノはもうちょっと埋めといて。エリーゼとドロッセルと約束したし。わかりました。では私とルドガーさんの分だけ掘り出しましょう。確かに私たちが埋めたタイムカプセルですね。ということは、この世界が僕たちの世界と途中までは同じ時間軸だったという証拠だよね。私の死が歴史が分かれたきっかけなのでしょうか。一国の最初の死、可能性は高いな。ローエ、この世界のドロッセルさんに会わなくていいの。やめておきましょう、千なきことです。
ローエンがモコモコ私は羊ではなく羊ですよ。おう、モコモコとは羊の毛のことか。羊あれ、カラハシャールの領主ドロッセルお嬢様にお仕えしていたのです。知ってる知ってる、それ仲間の人。エル、人間の心の在り方は千差万別だ。一つの価値観だけで人を判断してはならない。そう言っていただけると救われます。はじめはドロッセルお嬢様に強要されたのですが、鏡に映った己の美しさに気づき、新しい私が目覚めてしまったのですわ。なあ、このようにボケばかりの場でボケると痛い目を見ますよ、ルドガーさん。
Thank you.